ここら辺にね宇宙人が出た。宇宙人が出たんです。グランドがここらに自然にさーっと来て、俺は無事に帰れるようにこう行ってしまったんだよ。領空侵犯で自衛隊が出てきたってことはなかったんですか。っていうのがあるんですけど、これは実は宇宙人の秘密基地なんじゃないかって説があるんです。筋からの情報によりますと、周囲を山々に囲まれたその中心部に、宇宙人の秘密基地テストサイトがあるということで取材にやってまいりました。中心部では一体どんな実験が、またどんな人が働いているのでしょうか。我々八百井純七プロジェクトは危険を顧みず真実だけを追求することを皆様にお約束します。で、謎の兵器を発見しました。警告、なんか明らかにこう威圧するような張り紙ですね。これが政府関係のそれがね動かぬ証拠ですね。ここに、重要な兵器ですね。これ明らかにおそらく河川から水を吸い上げて、それを重水槽に変換する装置ですね、これは。あ、こういう。おそらく宇宙人の乗った円盤は地球で、水から重水槽、つまりトリチウムをですね、生成して、それからまた他の惑星へ飛び立っていく、そんなところじゃないんでしょうかね。そのためにこの広島県の太田川が利用されていると、広島県でも何人かの洗脳された研究員がですね、作業員がこの作業に、無理やり従事させられて一生終わるという、そんな情報が入ってまいりました。先ほどの装置はそれを裏付けるものとして、これ動かぬ証拠というやつですね。怖いですね。でもね、かつてリバー計画というプロジェクトを私取材したことがあるんですけども、あそこの真の目的は UFO 製造の基地を作るということでした。ですがもう一つの目的は、水を吸い上げてそれを重水素トリチウムに変換し宇宙人の円盤に搭載するということだったのではないでしょうか。今回皆さんにお知らせするのは非常に重要な要件となっております。この2つのペーパーが、去る信頼できる筋から出てきたのです。ここにはなんとこうですね、中国山地各所における秘密基地建設、
増改築予算補正要求書というものですね、これが、出てきております。これはいつの頃かと言いましたら、ここに2001年という文字が見えます。つまり小泉政権がとてつもない勢いで接見したときに、秘密裏に交わされた、要求書となっております。これは誰から出てきたかと言いますと、当時の国土交通省大臣北川和夫大臣から出てきております。アイズオンリーってあるでしょ。これアイズオンリーってのは、まあ、見るだけ、コピーとか、なんですかね、写真で撮影するのはもうダメですよってことが書いてあります。下にもまたあるんですね。このマップは超極秘なので、コピーを取ることや写真で撮影することはできませんと。携帯電話はマナーモードにしてくださいって書いてますね。はい。で、驚くことにここにですね、見ますか、当時の総理大臣小泉首相の署名があります。これはなんとね、小泉純一郎総理大臣がタイピングしたのと同じ筆跡ですね。はい。ということからも、この文章が本物だということが裏付けられます。まあ、本物を忠実に再現して、これ私が作ったんですけど、まあ、本物と瓜二つということがね、皆さんにもお分かりいただけるんじゃないでしょうか。はい。ここに別のペーパー3枚が、去る信用できる情報筋から届いております。これはどういうことが書いてあるかと言いますとね、ちょっと皆さんに正確にお見せすることはできないんですが、簡単に言いますと、